大和ことの葉心道、ことの葉ことたま会える道。言葉は時に人々を勇気づけ、また時には優しく心を包んでくれます。言葉に宿る不思議な力と心が出会う場所、言葉と心の交差点。それではサウンドポエム。今日思いがけない巡り合いに心ときめく人がいる。今日思いがけない別れに心痛める人がいる。移りゆく季節の中で育まれてきた数々のエッセイを優しい調べに乗せてお送りするサウンドポエム。いつだったんでしょう、あなたと出会ったのは。どこだったんでしょう、あなたと出会ったのは。なぜか思い出せない奇妙な始まり。どんなことも美しい素晴らしいことのように私に飛び込んできたあなたの言葉。何を話しても何を聞いても微笑みを忘れない。決して広くはないけれど大きな愛に包まれたあなたと私の二人だけの世界。あなたの中に私を見ることができました。あなたの優しさはあなたの差し伸べた胸の中にさえも感じられます。一つ一つ交わす言葉、仕草に本当の愛を感じることができる私です。なんて素晴らしいんでしょう、人の出会いって。なんて素晴らしいんでしょう、人を愛するって。人は巡り合い、心と心が通い合う。人が巡り合うことは不思議なことですか？これから育まれる互いの思いが言葉を紡いでゆく。これから始まる一つ一つの出来事が心を紡いでゆく。あなたに届けたい心の言葉、あなたに届けたい心の輝き。知らない人と知らない人がふと出会う。小さなこと、些細なことで知り合いになる。誰かを好きになるとき、心ときめく私がいる。誰かを好きになるとき、生きる喜びを感じる私がいる。人の出会いは心を豊かにしてくれるばかりでなく、人の人生をも変えると言います。人生は苦しいことも悲しいこともあるけど、人との巡り合いを通して心の安らぎや日々の暮らしの中で何気ない幸せを感じることがあります。そんな日々の暮らしを平穏に過ごせるのは、私は生かされているということに気がつき、とても幸せに思うようになりました。そして人との出会いで心が通い、理解し合えるようになることはとても素晴らしいことだと思います。あなたはいかがですか？
敷島の大和のことの葉さやさやと、姫しことたま染み渡りゆく。言葉と心の交差点、サウンドポエム。語りは早苗、企画斉藤勝、制作オフィス斉藤でした。